ってる。ここはスタジオでシューティングスターグランプリの会場じゃないはず。まるでチケットを売り出しそうな雰囲気じゃないか。見たところ番組とは相性がいいようです。そんなわけないだろう。カンペもよく見えないぞ。ロビンさんのおかげで今回はオープニングが一気にグレードアップしたね。新たな旋律の前にまずは場を温めませんとね。一瞬で会場を盛り上げてくれたロビンさんに感謝。さてスタジオを完全に乗っ取られる前に本題に入ろう。かつての彼女は決められた旋律で歌うことを求められ、幾度となく楽譜をなぞってきた。だが今その枷を断ち、自分の道を見つける決意をしたのだ。爽快な即興演奏の中、彼女は海風や波しぶき、バンド、そして心震わす全ての思いを込めた。今日紹介するのは青空と海風の中、その歌声でステージを新たな景色へ塗り替えるロビン夏空の歌だ。今回当番組は彼女の成長と変化を語るにふさわしい特別ゲストサンデーさんをお招きした。こんにちは。あの子が今何のために歌っているのか、一人でも多くの方に知っていただけたら幸いです。急に番組の空気がサマーライブから芸術対談に変わってしまったね。この番組はエンタメと知識の両立がテーマですよね。そうだが。ではあなたがエンタメで私が知識担当ですね。ああ、そういう両立なのだな。さて紹介を続けよう。ロビン夏空の歌は記憶の運命を歩む風属性キャラクターだ。汎用性のある強力なサポーターでさまざまなパーティーに効果的なバフを提供する。この夏彼女は新曲とともに歌声で味方を元気づけてくれるんだ。それでは準備はいいか。即興演奏スタート。通常攻撃では自身の最大 HP をもとに敵単体に風属性ダメージを与える。そうそう自由に楽しんでくれ。さあここからが本番だ。銀河の歌姫がお届けするライブの真骨頂を見ていこう。戦闘スキルでは記憶の精霊夏空フライトベーシーを召喚する。もしすでにいる場合はその HP を一定量回復し、自身はムードを獲得する。ムードがたまるにつれ控えにいる演奏者たちが次々登場する。ムードが一定数に達すると夏空フライトのドラミーとパディが順に登場するぞ。戦闘スキルだけでなく味方が攻撃、治癒またはバリアの付与を行うたびにムードを獲得できる。仲間と支え合い連携を取ることでライブは徐々に盛り上がりを見せていくのですね。ああ、夏空フライトが揃うとロビン夏空の歌と夏空フライトはフィーバー状態になる。結界を展開して行動制限系デバフを全て解除し抵抗できるようになるぞ。また敵全体の被ダメージをアップさせる。この効果はフィールドにいる夏空フライトメンバーが多いほど高くなる。さらに結界内ではムードに応じて敵の防御力を一定割合無視できる。つまりこの状態中は火力がアップするんだ。特定の奇跡覚醒後味方がロビン夏空の歌にムードを獲得させた時バフを得る。その味方の攻撃力がロビン夏空の歌より高いかどうかで攻撃力または会心ダメージがアップするぞ。彼女はどんな味方とも組みやすいんだ。最高だ。リズムを取りキーを決めステージを盛り上げる。待って、なんだかスキル紹介というよりライブの MC をしているような気分だな。すっかり馴染んでいますよ。正直最初はちょっと不安だったんだがだんだんテンションが上がってきたぞ。ロビンさんまた来たのだな。別に深い意味はないぞ。ただ登場するたび予算がごっそり消えていくような気がして。でもおかげで今後は銀河のライブの進行役もこなせそうな気がしてきたな。フィーバー状態中ロビン夏空の歌にはターンが回ってこず夏空フライトとフィーバーのカウントダウンが表示される。夏空フライトのターンでは精霊スキルで敵全体に自身の最大 HP に応じた風属性ダメージを与える。本状態中夏空フライトとロビン夏空の歌の余ダメージはムードに応じてアップする。フィーバーのカウントダウンは一定の初期速度を持っておりターンが回ってくるたびにムードを一定量減少させる。ムードがゼロになると夏空フライトは退場しフィーバー状態も終了するぞ。盛り上がりが冷めない限り
ライブも終わることはありません。コールを送り続けてムードがゼロにならないようにすればフィーバー状態はずっと続くんだ。熱の入り方がすごいですが、まさにその通りです。私にかかればこれくらいお手の物だ。必殺技は自身以外の指定した味方の行動順を早め、その EP 上限に基づき EP を回復する。またその味方は一定ターンスペシャルゲスト効果を獲得し、攻撃時に追加でムードを提供する。一人でライトを浴びるよりも皆を照らす、それが今のあの子の選択なのでしょう。ただのスキル解説だったのに、そんな言葉を聞くともっと応援したくなってくるな。きっと観客たちも喜んで応援してくれるでしょう。秘技を発動後、ロビン夏空の歌は次の戦闘開始時にムードを一定量獲得し、味方全体の余ダメージを一定ターンアップさせる。まとめだ。ロビン夏空の歌のポイントはフィーバー状態の突入と維持にある。自身以外の味方の攻撃、治癒、バリア付与によってムードを獲得することで強力なバフを提供できる。そしてムードを提供する行動を頻繁に行えるほどバフも強力になる。また必殺技では味方の EP を回復し行動順を早められるため、必殺技の回転率と行動回数をアップできるぞ。皆さんと一緒にメロディーを彼方へ届ける。あの子はいつも前へ進む人たちのために力強い響きを生み出します。そうだな。最後にロビンさんのニューシングルのチェックもお忘れなく。それでは今回の一手請求はここまで。また会おう。やっと退勤帰宅だ。とりあえず今度ビーチライブのセットを使うときは司会に共有してもらえないか。心の準備をさせてくれ。伝えておきます。ただ今のあの子が台本通りに進めるとは限りませんが。そこが一番怖いんだが。そんなゾロゾロと大所帯で来られたらもはや現場をジャックされかねないぞ。オープニング時よりも手慣れてきましたね。そりゃ嫌でも成長するさ。待ってくれ。まさかこのライブアンコールまであるのか。